今からいい感じの上に料理プレートを乗せて、別売り品の料理プレートを乗せて餃子を焼きたいと思います。まずしっかりと鉄板を温めます。今油を引きました。この時に少し油の湯気が出るくらいまで鉄板を熱してください。しっかり鉄板を温めるのが美味しく作るコツなんですよ。はい、油煙が出てるのが分かりますでしょうか。では餃子を今から焼きます。はい、餃子を並べてこういう感じでしっかりきつね色になるまで焦げ目をつけますよ。はい、それでは水を入れてしっかり蒸したいと思います。料理プレートにはこういう木蓋がついてますから、はい、これで蒸し焼きになるわけですね。水分がなくなれば餃子の出来上がり。皮はもちもちっと、中はふっくらジューシーに。これがプロも焼く焼き方、プロの焼き方なんです。餃子の美味しい焼き方ですよ。はい、どうでしょうか。ちょっと蓋を開けてみましょう。まだ水蒸気が出てますから、あ、まだもう少しですね。こういう具合にして完全に水分がなくなりましたら餃子の焼き上がり、出来上がりですよ。はい、水蒸気が蓋から出なくなりました。焼き上がりは、はい、ご覧の通り美味しそうに出来上がってますね。ほら、ご覧になれますでしょうか。餃子から出た油なんです。さあ、餃子が焼けましたので、はい、こういう感じで表面が、ほら、美味しそうに焼けてますでしょう。これがプロ並みの焼き方なんですよ。